as their seniors, and the couple we are going to see has more or less become a legend, and especially with Maurice Ravel's Bolero. アイスダンスの3位、ジェーン・トービル、クリストファー・ディーン。懐かしいラベルのボレロです。このスタート思い出しますね。観客席に臨時の 6.0 がずらっと並んでいます。サラエボから10年、プロが復帰した今年のオリンピック、三浦さん、懐かしさと、そして未だにと、本当になんか一瞬ね、その10年前にね、戻ってオリンピックを見てるような、そんな錯覚にとらわれましたね。で、
やはりこれがあのプロのね、そのショーで見てるんではなくて、あのオリンピックの上位4人しか出られないエキシビションでまた彼らがこれを滑ってるっていうこの素晴らしさですよね。常にトップの力を維持して、そして絶え間ず練習を続けて、まあ、この表現力といい、まあ、これから先10年ぐらいはこのボレロの曲は誰も使えないでしょうね。でしょうね、